めちゃくちゃだよ。こんにちは、あるいはこんばんは、イワンド委員長です。もうパパンとちょっとリズム変えていってすごい神様になりました。はい、ということでですね、今回コメントをいただいたコメントからですね、コメントにですね、まあ、動画にしてお答えしますということで答えたいと思います。これはですね、現在高校3年生の子かな。はい、先生はどのような努力をして開業したのか知りたいですということですね。はい、いやー結構長くなるかもな、この話な。まず開業する上で一番、まあ、もう開業したいって別に思ってたわけじゃないんだよね。整体院に入って1年で独立開業したんだけど、普通の考えからして1年で開業するのもはっきり言って無謀にも程がある。ただ給料くれなかったんで、挙句の果てに、お金借りたお金まで巻き上げようとするようなクズ中のクズが僕の勤めた整体の院長だったんで、そんなとこ入れないじゃないですか。だから、まあ、辞めなきゃなと、辞めざるを得なくて、辞めざるを得ないっていうか、いても吸い取られるだけなんで、まあ、それで辞めたっていうのがあるんだけど、努力っていう意味では、どんだけ施術の上達やヒントになることを見逃さない目を持ってるかどうか、はい、でそれを 100% 忠実にコピーできるかどうかっていう、コピーできたかどうかを努力するってとこですね。一番大事なのは、結局いろんな大事な要素あるんだけど、もちろん技もそうだし、技術も、まあ、接客の会話も全部そうなんだけど、誰かから習うっていうのはまずスタートラインなんで、習ったことは24時間以内にマスターする、見て盗んだことは次の日必ずできてるようにする。だからその見逃すやつは基本ダメですよ。もちろん時間かけて覚えていくって人もいるんだけど、自分でお店持ちたいってなったら、まあ、そこは責任をね背負うわけだから、まあ、そのどんなものが学びになるか、そのチャンスを絶対に見逃さない。僕は動画で公開してる技、僕以外の人がね見たら、まあ 100% 盗みますよ。人間の手でやれることで盗めないことないと思ってるんで。それで
まあ、普通ね首ボキボキやるのも10年かかるって言われてたけど、まあ、10ヶ月ぐらいで覚えちゃって、まあどんどん上手くなっていってるし、それに関してもでこれで足りないんだなと思うことでこう考えていって、そのトリガーアジャストとか自分で勝手に言ってますけど、そういう新しいフォーム、より効果の出せるフォームをその学んだこと見たことから応用してって今につなげてると。要はね、そこ、まあ、一番大事なこれ目、うん、あと食らった感覚 100% 再現できるかどうかっていうのもすごく難しいことなんで、まあ謙虚さですよ。謙虚に努めると、常に謙虚でいるかどうか重要、めちゃくちゃ重要なことです。だから僕みたいに見てすぐできるというタイプの人っていうのはなかなか、まあ言うたらいないじゃないですか。別に自慢してるわけじゃないですけど、だからできた気になっちゃダメ、常に謙虚。天狗になることはあるでしょう、でも切り替えて謙虚さをまた取り戻さないとダメって、そういうことです。まあこんなことですよ。であとはね、その結局その勤めた整体院から、まあ、お店を自分でこう言わんどう立ち上げた時も、まあ、はっきり言ってこっから歩いて行ける距離にその前のお店があったんですよ。で僕はもうそんな院長だから店辞めると。でまあ実家はね東京なんだけど、もう実家に帰ってどっかの整体院でバイトでもしながらお金を貯めると。お金くれなかったかなかったんで、そしたら患者さんたちがですね、もうお金を貸すから西川口やってくれと。はい、まあ、要はね別に患者さん利用するとかうんぬんじゃないんだけど、そこまで言ってもらえる人間関係患者さんと作れますかっていうこともあるんで、自分自身の人間力を磨くというのも含まれてきます。難しいですよ、これは。簡単なことじゃないんで。はい。別にね、本当はね、こう、順調なね、整体院で、理想はナンバー2にでいることなんですけどね、やらざるを得なくてやったと。はい。もう、ぶっちゃけつらかったですけどね。開業するのって、かなりのリスク。はい。で、まあ、言うたらさ、通常で考えたらね、同じ市内に店出すこと自体がだいぶ、ありえないことなんですよ、本来は。暗黙のルールありますから。はい。そういうことをするやつは、まあ、どうかしてるんだけど、僕の場合みたいに、もうよっぽど偉い目に遭わされた人にとっては、まあ、そこを潰すつもりでやりました。はい。まあ、その、折れない心も大事ですね。ということですよ。思い返すといろいろありますけど、ね、まあ、再生リストの方にね、言わんとができるまでっていうのがあるんで、それで、どのぐらいひどい目に遭ってたのかっていうのをですね、ぜひ、貼っときますんで、概要欄の方にね、そこをぜひ見てくださいということです。ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。キモ。